これさ、そんなにあ、でも匂いは、あ、でも赤いね。赤いわ。あ、匂ってんね。犬の嗅覚出してるね。そんなわからん？それめっちゃ嗅ぐやん。でも、うん。あ、匂いそんなよ。うん。ケフって。ケフって言ったが今。その反応私、昔飼ってた犬がしたぞ。犬じゃないもんケルベロスやもん。それ知ってる。あ、なんか目が痛い。あ、そんなに？嘘。いや、違う違う。これは関係ない目が痛い。何やねん。やっぱこう人間よりもきっと嗅覚が鋭いから。あ、辛いわ。あ、ほんあ、え、食べた？なるほどね。いや、あ、鼻がかゆいもん。辛い。あ、なんか。なるほどね。鼻に入りそうな勢いで近づけてみ。しないね、そんなことね。やめといたらよかった。あ、痛い痛い。鼻痛いな、これな、近づけて。じゃあ目近づけてみて、目。いや、それはなんてことすめんねん。やめろや。あ、目痛い、目痛い。でも目、あ、あ、ててててて。